皆さんこんにちは、村長です。もう皆さんも夏休みに入られた方も多いんじゃないでしょうか。今日はサムネのタイトル通り、夏休み徹底マスタリング研究ということで、マスタリングについていろいろやってみたいと思います。というのも、僕は最初の頃はアイドトープのオゾンを使って、人工知能のアシスタントがついてから、やはりマスタリングの勉強というのはとてもよくできてよかったと思っています。でも上級者の方にはオゾンを使ってはみたけれども、なんかしっくりこないというような方も相当数いることも分かっています。僕の思うのには、アイドトープのこれがよしとされるマスタリングというのは、やはり聞いて迫力の出る、一言で言えばドンシャリというような傾向に作られて、低音と高音がかなりレベルがアップされるような感じなんです。ですから誰のマスタリングを見てもよく似た形になっている方がかなり多いです。音圧を重視してた頃、今から数年前までというのは、それが聞こえ方として良かったので、それも一つだったんですけれども、この傾向というのはアイドトープが思ういいというラインになって、 DTM をやっている皆さんの一人一人の要望にちゃんと応えれるわけではありません。もちろんプリセットなどがいろいろあって、選んでみたりとか、それなりに皆さんが工夫をしていました。僕はそういう中で手動の方に戻りまして、画面右の方にありますブレインワークスのマスタリングツールなどを使うようになっていきました。最近になってブレインワークスがものすごくコマーシャルもしていますマスターデスクプロというやつで、これもそんなに難しくはありません。1のボリューム、ここですね。そして2のファンデーション、いわゆる色付け。そして3番目にはここにありますトーン、イコライザーですね。この3つだけで概ねのラインはできる。オゾンで言えば電磁導のアシスタントでできるのと似たようなもので、そんなに難しくはなくって、でもそこからまあ自由度があって、慣れてきたらですね、マスターデスクプロを使ってもとても簡単にマスタリングができるようになりました。でも最近になってオーディオレンズというリファレンスがとってもうまくできる連携というのに興味を持ちまして、しばらくアイドトープ商品もアップデートをしていなかったんですけれども、今回ミュージックプロダクションスイーツをバージョン4から 5.2 にアップデートしてみました。そして使ってみると、今までは深いところをやらないまま評価していたけれども、とっても素晴らしい面もあって、まあ道具のせいにしたというような感じで、もう少し深掘りをしていくと、オゾン10をもっともっとうまく使えるんじゃないかな、そんな風な思いになってきて、今日は皆さんにお話をしようとしているわけです。じゃあそれでは早速実践に入っていきますけれども、やはりマスタリングというところに行くまでに、ミックスがちゃんとできていないと、その後にするマスタリングもいいものになっていく、そういうわけではありません。そこで一番重要なのは、僕はゲインステージングだというふうに思っています。まずは入力のレベルが一定になる、そこからスタートをしないとですね、うまくいきません。それは単純にうまくいくいかないだけではなくって、時短にものすごく影響してきます。今フェイダーが全部このように一定のゼロレベルになっています。これのことをユニティゲインとか言いますけれども、ゲインステージングは必ずこの状態からやるということが原則です。そして VU のメーターの設定は、まあ、これボーカルのトラックですけれども、スケールとかヘッドルームとかそういう呼び方をしていますけれども、ここでマイナス18というのを選びます。スタジオ1純正の VU メーターは18、12とかいう段階的にしか選べないんですけれども、ソフトによっては細かく設定できると思います。海外では
マイナス20デシベル FS この値でやるというお国柄というのもあるんですけれども、まあ、日本の場合は案外このマイナス18というのを設定してやりましょうということがオーソドックスになっています。そうしましてここで聞いてですね、0を超えてはいけないんじゃなくて0を微妙にまたぐぐらい、このぐらいに合わすことが重要です。一度聞いてみましょう。ボーカルだけにして聞いてみます。みんなみんなで笑っていたい、キララン、キララン、ラランラン。一つヒントをお話しします。スケールを18に合わすだけではなくって、スタジオ1ユーザーの方はセンシビリティというのがありますので、これをうまく使うとメーターが見やすくなります。いわゆる早く動かないようにするということです。このダイヤルを左に回すとゆっくりした感じになります。みんなみんなで笑っていたい、キララン、キララン、ラランラン、キララン、キララン。このようにですね、振り幅が大きすぎるような楽器とか、これはピアノとかドラムとかトランジェントが立ってるもの、これはピッピュピッピュ動くんですね。まあボーカルの場合はまだマシですけれども、そこらのところを調整するとより見やすいメータリングになると思います。慣れていない方はそんな風にも試してみてください。僕の場合で今特殊なのはこのトラックはブレスです。そしてここは何とも言えないエアー感、こういうような音を入れていますので、ここにだけはもう VU メーターは入れていません。さほど重要なゲインではないからです。でも基本的には全部のトラックに VU メーターを入れてみてください。 VU メーターがきっちり合っていましたら、画面下のピークメーターですね、フェーダーのところでフルメーターも大体は同じぐらいのラインになります。聞いてみてください。そういう意味でちょっとドラムだけが大きく感じました。ドラムだけを少し落とします。このようなところからスタートをするということが重要です。その他このトラックの現状をお話しします。左が3つの紫はボーカルですので、ボーカルをここのトラック、バストラックにまとめてあります。そしてそこから右側が楽器ですので、その楽器をまたここにまとめています。このようにトラックをまとめてオグジュアリーというか予備のバスを作っておくと一気に調整がしやすくなります。その他にも VCA チャンネルというのがありますけれども、この VCA でもトラックのまとめをうまくできるようになります。まとめたフェーダーを動かすと各トラックのフェーダーも全部動くようになるんですけれども、今日は両方のことを言うとややこしくなるので、単純なバスチャンネルを2つ楽器用とボーカル用に作った、いわゆる2ミックスのような状態で編集できるようにしたということです。そしてゲインステージングに戻って編集とかがしやすいようにシーンというのを作ってお見せしました。そして僕がちゃんとミックスしたもの、それはここに完成ミックスというシーンがあります。これをダブルクリックするとフェーダーが変わります。はい、このようにですね、エフェクトも全部オンになって、フェーダーも若干触ってある部分をこのようにしています。この右の緑色のトラックはいわゆる鳴り物というかずっと入っている楽器ではなくって、このエンディングのあたりに例えばこれはマリンバのような音が鳴るんですけれども、こういう部分的なものなので、あまり余計なイコライダーやコンプレッサーなどは入れていません。弦音そのままをなるべく使うようにしています。では本当に僕のやったのがいいのか、どうやってミックスをしたかという流れを
チャチャチャッとお見せします。まずはボーカルをミュートします。そして聞いていきます。ではドラムから。もうちょっとハイを上げます。はい、ライドシンバルを効かすようにしています。じゃあ次にベースを乗せていきます。ちょっと存在感が薄い感じがしますので、ここにコンプレッサーを入れていきます。リンデル SBC というコンプを入れます。これはかなり優秀です。レシオを6対1ぐらいにします。リリースは少し長め。このヌークという機能がとっても優秀です。入れます。バイパスします。次にピアノを乗せます。はい、次は鳴り物です。じゃあボーカルを乗せましょう。はい、ミックスが終了しました。そうしましたら、ここにリバーブ、そしてリレイ、これをかけています。もう一度歌に注目して聞いてみてください。
はい、今度はこの FX リバーブとディレイ、これを入れたり切ったりしながら聞いていただきます。切ります。入れます。ちょっとディレイの調整をしたいと思います。さあ、これでミックスが終わりました。ここからオゾンのマスタリングをしてみたいと思います。今アウトプットのメーターを VU じゃなくてピークメーターで入れています。これでどのぐらいに今なっているか見てみましょう。はい、今マイナス1ぐらいですね。このぐらいに来ていますが、もう少し落とした方がいいと思います。バランスはいいですので、このトラックとそしてこのトラック、この2つのトラックを若干下げて、もう少しヘッドルームを多めにします。マイナス7デシベルぐらいになりました。これでいいと思うんですが、リバーブとディレイが別扱いにしていましたので、少しかかりすぎかなと思いますので、ちょっと落とします。じゃあオゾンに登場してもらいましょう。まずはオゾンそのままでやります。オゾンとかをかけるときは、一番サビの部分とかそういうところでかけるのがいいです。いわゆるボリューム感の大きいところですね。これでやってみます。アシスタントを起動します。この状態で聞かせます。はい、できました。どんな風にオゾンが作ったか少し見ていきましょう。オゾンの一つ一つの内容に入るのはここのボタンです。まずはイコライザーですね。中域と低域上げていますが、そんなにもここで大きなカーブができなかった。皆さんも参考にしてほしいんですけれども、このラインが思いっきり低音が上がってるとか、高音が上がってる、下がってる、そういうようなラインであったら、自分のミックスがあまり正しくなかったということです。まあ、オゾンが正しいとは言いませんけれども、オゾンの持っていこうとしているラインにですね、僕の場合でしたら今、だいたい出たり入ったりしているところはありますけれども、横一線になっています。まあ、中域がちょっと足りなかったというような判断をしているということになるんですが、これが極端に変わるという人はですね、ミックスの状態があまり良くなかったと言い換えることもできるわけです。では、他のところも見ていきましょう。この辺のところはさほど問題はないですけれども、低域のところはかなりモノラル寄りになっている。
ブルーのところですね。これを見てください。じゃあステレオイメージャーの仕上がりを見ましょう。もうちょっと広域の方はステレオ感が出ていいと思います。ですからここの部分とここの部分2つですね、これをちょっと上げていきます。このステレオイメージャーのイコライダーの使い方というのは、やはり低域はどちらかというとモノラル寄りにして、高域の方は広げるような形、これが通常の安定した音の聞こえ方ですので、ここらが極端なそれとは違うことになっている方はちょっとチェックが必要だと思います。ダイナミック EQ を見てみましょう。4点のところに入っています。はい、この程度なら多分ですね、このダイナミック EQ を切ったところで大きな差がないと思います。切ってみます。この程度のゲインディダクションですので、音にも影響があまりないですし、先ほどのこのイコライダーの時にお話をしましたように、イコライダーである程度の補正はしてくれているのでですね、あまりピヨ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 動くことはないです。でもイコライザーを切った場合はですね、ここの結果が変わってきます。ちょっと聞いてみてください。はい、落とすのが大きくなっていますね。はい、イコライダーとダイナミックイコライダーとの関係というのはこういうところにあります。そして今度はマキシマイダーです。オドンの一番重要なところと言ってもいいと思います。これで聞いてみましょう。その時トゥルーピークはオンにしておくと安心です。青くしておくという意味です。セーリングはマイナス1と、これも安全牌になっていますけれども、音圧が欲しい方はもう少し上げてもいいでしょう。そしてここでランスレッショルドというのがマイナス 11LUFS をターゲットにしています。ちょっとこれでは YouTube なんかの時には大きい、そういう風になってしまいますので、 YouTube の噂ではマイナス14という風に言われていますけれども、ちょっとそれでは寂しい感じがします。僕は13ぐらいを狙っています。マイナス13、このようにしておきます。これをターゲットにやってみるともう少しこの部分が変わります。先ほどはスレッショルドがマイナス11ぐらいになっていたと思います。でもこれがマイナス 8.7、 いわゆるあまり圧縮しない状態のマキシマイザーがかかったということです。音圧は下がったということになります。先ほどはターゲットがマイナス11ぐらいでしたから、このスレッショルドがこのように強くなっていたわけです。ですから音圧も大きいという関係になります。もう一度測り直ししてみます。9.2 ぐらいになりました。これで LUFS としてはマイナス 13LUFS、 YouTube なんかにちょうどいいぐらいになったということです。さあここからが最終本題です。これはオゾンが良しとしているものになっていますが、これは本当にいいのでしょうか。どんなに良くなったか聞いてみます。バイパスからやります。入れます。
悪くないですね。それなりにいいと思います。揚げ足取るようなことさえ言わなければですね、そんなにも問題はないんですが、今度は自分の好きな音に近づけようということです。それをやってみたいと思います。聞き比べするのにはいろいろ方法はあると思うんですけれども、ここではオゾンをもう一つ入れてみましょう。これが前準備です。前のは一旦消しておきましょう。リファレンスをします。同じ楽曲でいくつか YouTube にアップされている音源があるんですけれども、これは 1.6 万回視聴されている T テレさんというところの音源です。いくつか比べた中でこの音源が一番ナチュラルに感じましたので、これをリファレンスとしてやってみたいと思います。リファレンスをするのにはアイドトープのオーディオレンズというのを使います。この状態でキャプチャーボタンを押しておいて、そして再生。君の笑顔は雨にも負けない、だから笑ってほしい、もっと笑って。このようにリファレンスをしましたので、ここで君の笑顔ですので、このように打ちます。ここで日本語がうまく打てないですので、英語もしくはローマ字で表記しましょう。これでリファレンスができたわけです。そして閉じます。 DAW の方に戻ります。今度は2つ目のオゾン10を立ち上げます。アシスタントを起動して聞かせてみます。はい、このようになりましたら、ここですね、このターゲットのアイコンをクリックします。すると先ほど作った君の笑顔というのが出ています。これを適用してみましょう。そうするとマスタリングチェーンをビルディングしてくれています。こんな風になりました。ちょっと先ほどとイコライザーなどを見直してみましょう。先ほどとは違って、イコライザーは低音をちょっと抑え気味にして、そして中域をもっと出すようにしています。そして高音を削るようにしています。この低域、そしてこの高音の下げ幅、これを見てください。リファレンスをしたものはここを落としているということは、アイドトープのマスタリングというのはドンシャリに作られているということです。イメージャーの確認もしてみましょう。イメージャーは全体の領域が落ちていますね。ですからあのサンプルはステレオ感があまりなかったということになります。そしてダイナミック EQ は、これは先ほどとよく似た感じですね。でもマキシマイダーはあまり音圧を上げていません。ですけどこの後に先ほどのマスターデスクプロ、これを入れるつもりですので、若干音圧に余裕がある方がいいです。いわゆるヘッドルームをまだ残すという意味ですが、それの方がいいと思いますので、これぐらいでやってみます。聞いてみましょう。ちょっと他の場所でも聞いてみましょうね。今度は先ほどのオゾン、これで聞いてみましょう。どうでしたか？今回の結果はオゾンが勝手にやってくれたやつの方がものすごく良かったと思います。何が一番違うかというとですね、低音はいいと思うんですが、高音が少なすぎという感じです。これはオゾンのマスタリングに軍配が上がったというふうに考えてもいいと思います。ではこれにまだブラッシュアップをして音を作っていきましょう。
マスターデスクプロを起動します。まずは難しく考えないでプリセットを入れてみましょう。マスターのポップス用のプリセットを適用してみましょう。これをベースに作っていきます。ここはマイナス 14LUFS になっていますが、カスタムにして入力します。はい、僕はマイナス13にセッティングします。これはメーターが見やすくなるというだけです。じゃあこれで聞きながら合わせていきます。皆さんが好むかどうかは分かりませんが、僕はこのように作りました。どのようにしたかというと、まずはこのボリュームでマイナス 13LUFS ぐらいをターゲットになるようにボリュームは抑え気味にしたわけですね。そしてファンデーションはちょっとだけベースを強めにしたということです。これ右に回すとベースが強め、左に回すと高音が強めで低音が少なくなります。あとはここがイコライダーです。他のところは、まあ、皆さんこれを持ってるか持ってないか分かりませんので、今日はアイゾトープのオゾン、そしてオーディオレンズを使うことが主目的ですので、これの細かな説明は控えておきます。注意することはトゥルーピークが点灯していまして、安全牌というかですね、ピーク割れにならないようにチェックをしています。あと少し広げて低域は129以下はモノラルにしています。そしてハイパスフィルターだけを 20Hz でかけています。ですからこれは気持ち程度ですよね。人間の聞こえる範囲以下ですので、まあ、その部分はカットしているということです。あとはレゾナンスフィルターがかかっていますので、ここで低域の部分のレゾナンス、余計な、まあ、倍音とかですね、少しボワボワするようなところをこれはカットするというふうになっています。ハイの方に対してはこれはかかっていません。じゃあこれで入れたのと入れていないのとを聞き比べてもらいます。まずなしから。なしといってもオゾンはかかっています。はい、今度は入れてみます。動いて僕らの笑顔って言葉もいらない。
ります。透明感があるのが分かります。よく聞いてください。あげます。ハイハットをよく聞いてください。切ります。入れます。はい、どうでしたでしょうか。オゾンだけよりも透明感が出たと思います。それはここのプレセンスという高音をキラッとするところが少し入っているからだと思います。これをもし抜くとですね、こんな感じになります。こんな感じで僕は普段マスタリングをしています。もちろんこれが最高でもなく、皆さんの好みにしていくということですけれども、今日はオーディオレンズでターゲットを探した時には YouTube に載っているものでターゲットをしました。本来 YouTube でターゲットをした時は今のように高音部分を少し考える必要があります。YouTube の音というのがですね、圧縮されていまして、5キロぐらいより上というのはカットされているわけですね。カットされているというよりも、皆さんが MP4 とかを作った時にもうそのようになっているということです。もちろん音のフォーマットを変えてアップロードもできるんですけれども、どちらになっても YouTube が変換して登録するのでですね、高い領域はないわけです。それをオーディオレンズでリファレンスしますので、少し高音が足りないようになってしまう。それを頭に置いてリファレンスを作らないとですね、それが CD とかそういう音源であればですね、そこは問題がないですので、できたらメジャーアーティストの CD の音源で自分の好みのものをオーディオレンズでキャプチャーすると、そういうふうに心がけると近い仕上がりになるんではないかなと思われます。そのオゾンの時に今日はやりませんでしたけれども、ここに EQ マッチングとスタビライダーのマッチング、これがありますので、マッチングをもう少し上げるとですね、さらにイコライダーのカーブが変わっていくと思うんですが、ただしこれは EQ を右側にしたから EQ が高くなるのではないので、絶対間違わないでくださいね。これは青い影のようなラインがありますよね。これにいかに近づくかですから、もしかしたらこれはより悪い方向に行く場合があるということを間違わないでください。こっちへ行ったら高い、こっちへ行ったら低い音、それではないですので、これはマッチングですので間違わないようにしましょう。そういうことで、お盆休みお時間がたっぷりある方も、またいろんなところに家族サービスに行かないといけない人もいろいろあると思うんですけれども、ぜひ頑張って、また僕以上の新しいやり方、そういうのを編み出していただいて、いいマスタリングをできるようにいたしましょう。村長スタジオでした。